こんにちは、ホタルアミキッズです。今回はこの組み合わせで簡単に可愛く編める膝掛けを編んでいこうと思います。使う糸はダイソーのミックスケークブラウニーです。こちらもダイソーで購入しました。リサイクルポリエステル毛糸のスモーキーピンクになります。今回はゆったりめに編んでいこうと思います。10号のかぎ針を使って編んでいきます。まずはミックスケークを使って編んでいきます。指に2回糸を巻きつけて輪の作り目で編んでいきます。輪の中に針を入れて糸を引き出します。鎖1、2、3、3つで立ち上がります。立ち上がりの目にマーカーをつけておきます。輪の中に長編みを2つ編みます。1つ、2つです。最初の鎖3つの立ち上がりも長編み1つとしてカウントしていきます。長編み3つのブロックを作っていきます。次は鎖を2つ編みます。鎖を2つ編んだら同じように輪の中に長編みを3目編んでいきます。1、2、3、この鎖2つと長編み3つを繰り返して1、2、3、4個分のブロックが入るように編んでいきます。鎖を2つ、輪の中に長編みを3つです。長編み3つのブロックが4つ入るように編んできました。ここまで編めたら一度かぎ針を外して輪を引き締めていきます。この糸端をゆっくり引っ張るとこの2本のうちどちらかがゆっくり動いていきます。動いた方の糸端を引っ張って輪を引き締めていきます。さらに糸端を引っ張ってこのたるみをなくしていきます。これで輪が引き締まりました。かぎ針を戻していきます。最後は鎖2つで編み終わっていきます。1、2、鎖を2つ編んでマーカーをつけておいた目に引き抜いて編み終わります。これが1段目の編み方です。次はリサイクルポリエステル、これの糸玉の中からと糸玉の外側から糸を用意して2本一緒にして編んでいきます。今引き抜き編みをしてこの段を編み終わりました。糸を変えて編んでいくので引き抜きの部分を一度ほどきます。鎖2つを編んで立ち上がりの目に針を入れたところで糸を持ち替えます。この糸を引き抜いて糸を変えていきます。
次2段目を編んでいきます。鎖1で立ち上がって根元に細編みです。この立ち上がりの部分と鎖の間、この穴の中に針を入れてミックスケークとリサイクルポリエステルの糸端をかぎ針の上に乗せたような感じにして糸を引き出します。細編みです。細編みの頭にマーカーをつけておき、次は鎖を1、2、3、4、鎖を4目編みます。4目編んだら次の穴の部分です。ブロックの左隣、ここに細編みです。次は角の部分になってくるので鎖1、2、3、4、4つ編んで同じ目に細編みをします。鎖を1、2、3、4目編んで次の穴に細編み、これを繰り返していきます。ここが角の目になるので角の目には鎖4つを編んで同じ目に細編みをします。一周編んでいきます。くるっと一周編んできました。この鎖4つ、この穴が1、2、3、4、5、6、7個編めています。最後8個目を編んでいきます。偶数段はネット編みをしていきます。奇数段は長編みのブロックを編んでいきます。偶数段の編み終わりは鎖を2つ編んでマーカーをつけておいた最初の目です。この目に長編みを編んで編み終わります。もう一つ編んで長編みを編んでいくんですが、最後の長編みを編み終わるとき、引き抜き編みをするときに糸を持ち替えて編んでいきます。長編みの未完成の状態で糸を持ち替えてミックスケークを引き抜いて色を変えます。こんな感じで奇数段、偶数段と色を変えながら編んでいきます。次は3段目を編んでいきます。奇数段なのでこの長編みのブロックを編んでいきます。ここが角の目になります。角の目には長編みのブロックを2つ編んでいきます。まずは鎖3つで立ち上がります。立ち上がりの目にマーカーをつけて根元の穴です。ここに長編みを2つ編みます。立ち上がりの鎖3目を長編み1つとしてカウントしていきます。長編み3つ分のブロックが1つ編めました。次は隣の穴に長編みのブロックを編んでいきます。鎖を1つ編んで隣のネット編み部分です。ここに長編みのブロックを1つ編んでいきます。長編みを3目編んでブロックを1つです。続けて鎖を1つ、角の目になるので角の目には長編みのブロックを2つ分編んでいきます。まずは長編みを3目編んで1つ分のブロックを編みます。次は鎖を2つです。鎖を2つ編んで同じ目に長編みのブロックを1つ編んでいきます。
角の部分は長編み3つのブロックが2つ入ります。ブロックとブロックの間は鎖が2つです。それ以外のネット編みの部分には長編み1つのブロックが入っていきます。ブロックとブロックの間は鎖が1つ入ってます。ぐるっと一周編んでいき、最後にこの角の部分、長編みのブロックを1つ編んで、最初と最後で合わせて2つ分にしていきます。次は鎖を1つ編んで、次のネット編み部分に長編みのブロックを1つ、次は鎖を1つ編んで、角の目になるので長編みのブロックが2つ分入っていきます。角の部分の長編みのブロックとブロックの間は鎖が2つになります。この要領で1周編んでいきます。3段目ぐるっと1周編んできました。最後、角の目に長編み3つのブロックを1つ編み終わったところです。これで最初のブロックと合わせて角の目に長編みのブロックが2つ入っています。最後は鎖を2つ編んで、マーカーをつけておいた立ち上がりの目です。この目に針を入れて引き抜き編みをしていきます。色を変えて編んでいくので、この時に糸を持ち替えて、この糸で引き抜き編みをして編み終わります。後ろはこんな感じになってます。この糸端は最後に糸始末をしていきます。糸を切らずに編んでいくので、こんな感じで糸が渡っていきます。この編み方を繰り返して編み続けていきます。次の段は偶数段ネット編みなので、鎖1で立ち上がって根元に細編みです。糸端を巻き込みながら細編みをします。マーカーをつけておきます。次は糸を巻き込まずに、リサイクルポリエステルだけで鎖を4つ、次の穴の部分に細編みです。前段で編んだこのブロックとブロックの間、鎖1つが編んであります。鎖を4目編んだら、このブロックとブロックの間に細編みをしていきます。1、2、3、4、角の目に細編みです。角の目は鎖を4目編んだら、もう一度穴の中に細編みをします。角の部分は前段鎖の部分、鎖2つの部分にネットが1つ入っていきます。あとは長編みのブロックの上にネット編みが入っていく感じです。ではこれを繰り返して交互に編み続けていきます。何段か編んできました。色を変えて編んでいくので、この立ち上がりの部分で糸がピーって通っていくのがやっぱり気になったので、ちょっと編み直してきました。この編み方が正しいのかどうかちょっとわかんないんですけど、これだとこのピって出てくる糸がないので、この編み方でちょっと進めていこうと思います。今リサイクルポリエステルでネット編みをしているところです。最後の部分です。鎖を4つ編んでいくんですが、最後の部分は鎖2つと長編みで編み終わっていくと思います。糸をかけて、マーカーをつけておいた目に針を入れて、この時にミックスケークと
一緒に編んでいこうと思います。リサイクルポリエステルとミックスケークを一緒にして糸を引き出して長編みを編みます。でこのまま鎖3つで立ち上がって立ち上がりの目にマーカーをつけておきます。次はミックスケークだけで長編みで編んでいきます。リサイクルポリエステルの方だけ糸を休めておいて根元の穴に長編み2目で編んでいきます。この最後の長編み部分と立ち上がりの鎖3つの部分を2本一緒にして編んであります。でこのままぐるっとミックスケークだけで編んでいこうと思います。複数段を長編み段で編んできました。最後は鎖2つ編んだところです。マーカーをつけておいた立ち上がりの目に引き抜き編みをします。ここはそのまま今まで通りに引き抜いていきます。引き抜き編みをします。でこの根元のところまでリサイクルコットンが来てくれているのでもうここは普通に鎖1で立ち上がって根元に細編みです。でこの時にこのミックスケークがかぎ針の左側に来るようにして糸を引き出して細編みします。マーカーをつけてミックスケークの方は休めておいて鎖4つを編み始めていきます。こんな感じで編んでいくとこの後ろ側でピュッピュッと出ていた糸が気にならないんじゃないかなと思います。ただこれ最初はこのピンク系で編んであるので色が似てるんですけどこの白とかブルーとか入ったところで合わせて編んでいくとどうなるのかなっていうのはあるんですけどちょっとそんな感じで編んでいこうと思います。ミックスケークの方2玉目残りこれくらいになるまで編んできました。こっちは1玉残り今2玉目使ってます。これで今60センチくらいの大きさまで編めました。立ち上がりの部分は巻き込んで編んであるんですがそんなに目立った感じはなくいい感じに編めてるんじゃないかなと思います。もうちょっと大きく編みたいなという方は3玉目、ミックスケーク3玉目を使って編み足していってください。今回はここで編み終わってリサイクルポリエステルの方がまだ残っているのでこれを使って縁編みをしていこうと思います。最後長編みのブロックを編んだところで今リサイクルポリエステルに糸を持ち替えたところです。ミックスケークの方は少し糸を残してカットしておきます。ネット編みを編んでいく段で縁編みをしていきます。鎖1で立ち上がって根元に細編みです。細編みの頭にマーカーをつけておきます。次は鎖を 1,2,3 個編みます。鎖3つで立ち上がったら今編んできたこの細編みの目の V の字で細編みが入ってると思うんですけどこの左側の糸です。
糸をかけて、左側の糸とその奥の糸、ここをすくって長編みの未完成を3目編んでいきます。根元の細編みの目をすくって長編みの未完成を3つです。立ち上がりの鎖3目と長編みの未完成3つ、これを一度に引き抜いて隣のブロックとブロックの間の穴に細編みをします。この玉編みを繰り返して編んでいこうと思います。鎖を3目編んで、編んできたこの細編みの左側の糸、こことその後ろの糸をすくって長編みの未完成を3目編んでいきます。この玉編みをもうちょっと大きく編めたいなという方は、この長編みの未完成を増やしたりして調整していただければと思います。これを一度に引き抜いて隣のブロックとブロックの間に細編みします。繰り返して角まで編んでいきます。角の部分です。一度に引き抜いて角のこの穴に細編みです。続けて同じように鎖3つで立ち上がって細編みの間の目に針を入れて長編みの未完成を3つ編んで、一度に引き抜いたら今編んできたこの細編みと同じ穴です。角のこの穴の目に細編みをします。角の部分の穴の中には細編み2つ分入っています。玉編みが1つ入ってる感じです。あとは同じように玉編みを編んでいきます。長編みの未完成を3つ編んで、一度に引き抜いたら隣のブロックとブロックの穴に細編み、こんな感じで角の部分を編んでいきます。くるっと一周編んでいきます。一周編んできた最後の角の部分です。鎖3つと根元に長編みの未完成を3つ編んで、一度に引き抜いてマーカーをつけておいた細編みの目に引き抜いて編み終わります。糸を長めに引き出してカットします。とじ針を使って糸始末をしていきます。編み地の後ろ側に糸を通していき、編み目の中に隠していきます。こんな感じである程度糸が隠せたら、余分な糸はカットします。他の糸端も同じように糸始末していきます。完成です。今回はミックスケークとリサイクルポリエステル2玉ずつで編んでます。最後残ったのがこれくらいなので、2玉2玉でちょうどいいサイズの
膝掛けが編めました。ネット編みと長編みで編んでいくんですけど、この間に入った細編みの部分がドットみたいな感じがまたとっても可愛い感じです。縁編みもこんな感じに仕上がってます。ここの色をリサイクルポリエステルの部分を白で編んでも可愛かったかなと思います。落ち着いた感じの可愛い膝掛けになってます。よかったら編んでみてください。最後までご覧くださりありがとうございます。